スペインにおけるカステリョン県コスタ・デルアサールはスペイン・バレンシア州カステリョン県の海岸を指す地中海のバレアレス海に面しており 120km にわたって続いているカステリョン県はオレンジの生産が盛んでありコスタ・デル・アザハートはオレンジの花の海岸を意味する歴史的にコスタ・デル・アサールという単語はバレンシア州 カステリョン県とバレンシア県の日県を中心とした海岸を指し、その最南端はアリカンテ県、ハベア、シャビアのナウミサキ、つまりバレンシア湾の沿岸全域を意味していた。しかし近年にはバレンシア県の海岸を単独でコスタデバレンシアと呼ぶことが多く、コスタデルアサールという単語はカステリョン県の海岸のみを指すことが多い。 コスタデルアサールに沿った道路としては A-7 号線と AP-7 号線があり、カタルーニア州タラゴナ県からカステリオン県を通ってバレンシア州バレンシア県バレンシアに至っている。コスタデルアサールに近い空港としてカステリオンコスタアサール空港がある。ペニスコラベニカシム。ありがとうございます。